はい、どうも、こんにちは。X ゲームです。今回ですね、質問募集をしたいと思います。1000人登録突破したんでね、本当にありがとうございます。で、内容なんですけど、条件としては、あれですね、なんか汚い言葉とか、個人情報はもちろん、そういうことはしないでほしいと思います。例えば、彼女いますかとか、今何歳ですかとか、ドラムはいつから始めたのみたいな質問とか、全くしてくれて構いませんので、ちょっと危ないような質問は控えてください。それではたくさんの質問をお待ちしています。期限は、7月の中旬までです。ということで、また会いましょう。さよなら。